飲み物なんですけども、はい、当店鹿児島の指宿に酒蔵を持ってまして、こちらの芋焼酎か、はい、もしくは日本酒がおすすめです。日本酒は今季節ごとにいろいろ変えてます、はい、なのでなくなったらどんどん違うものが入ってくるという。芋のソーダ割り。ソーダ割り。はい、はい、はい。じゃあキリノのソーダ割り。失礼します。こちらがキリノ。ありがとうございます。お酒の100選っていうのに選ばれてる。手作業で全部芋とか切ってるんですけども、全国販売ができないんですよ。大量生産ができない。鹿児島でしかほとんど飲めない焼酎になってるので、料理の方始めさせていただきます。お願いいたします。はい、こちらが当店で扱っているのどぐろでございます。500g 以上ののどぐろにこだわってまして、主に長崎対馬のものを使っております。全国各地でのどぐろは取れるんですけども、はい、長崎対馬ののどぐろはエビとカニを食べて育っているので、脂がすごく乗ってます。そしてかなり魚体が大きくなっております。めちゃ大きいです。めちゃめちゃ大きいです。このぐらいのサイズになってくるのは、市場でもかなり市場でも見ないので、今日ちょっと特別に大きいのが入りました。大きければ大きいほど脂が乗ってくる魚種ですので、はい、お出しするのどぐろはこちらに書いてある紅ひとみというのどぐろの、はい、ブランドの名前なんです。長崎の対馬の上谷方漁港で上がったのどぐろのことを紅ひとみと呼んでおります。日本一のブランドののどぐろと言われてまして、美味しさももちろん日本一です。はい、油の乗りもやっぱりすごく抜群に。はいはい。右がポン酢で左がお醤油。ございます。じゃあのどぐろの酢作り作りの方さっぱりしてるタイプですので、手前のお塩とすだちを絞っていただくのがおすすめのお召し上がり方です。でこちらの手前の塩なんですけども、長崎対馬の 100% 海水を使った特別なちょっと塩を使ってまして、少し塩味が強いタイプなので、少しずつ調整しながらつけていただけるといいかなと思います。あとはお好みでお召し上がりください。美味しいです。ありがとうございます。
はい、すみません。こちらが炙りのどぐろのウニのせでございます。ます。こちらもうお味ついてますので、そのままお召し上がりください。今日かなり大きいのどぐろが入りました。主に長崎対馬の失礼いたします。紅ひとみの塩焼きでございます。失礼いたします。結構しっかり油乗ってますので、はい大根おろし、鬼おろしでちょっと水分量多めにご用意しましたので、お口直しにお召し上がりください。はい。そうです。銀座はないかもしれないですね。結構秋葉原とかそういうとこはなんかあったりするんですけど、はい。お尽くしっていうコースは多分うちしかないと思います。しゃぶしゃぶとか土鍋ご飯とかっていうのは。そこがもともと母体になってるんですね。のどぐろのスープに、このままの上にかかった厚切りです。で、天板の上にあるのが炙り刺しになります。で、お召し上がり方なんですけど、おすすめが、薄作りの方は結構油がすだちを絞っていただいた方がおすすめです。右のポン酢か、あとはわさびちょっとがおすすめです。手前の塩なんですけど、長崎対馬の海水で作ったちょっと特別なお塩になってまして、拍手はありますか？白州のソーダ割り2つ。ちょっとお時間がかかるので、お先にちょっとご紹介だけさせていただきます。最後にのどぐろの土鍋のご飯です。今から炊き上げますので。手前のマグロは県の方マグロ。ちょっとうちのマグロ冷凍してないんですけど。はい。今度は左のお醤油でお召し上がりください。
ちらがのどぐろのしゃぶしゃぶになります。お野菜が、群馬県産の舞茸と、下仁田ネギと、はいアスパラと紅ひとみののどぐろ。田中65って名前が気になります。そちらでお願いします。はい、この名前の由来は山田錦を使ってるんですけども、はいはい。山田錦の田んぼの中で作られた日本酒なんですね。なので上に田中がついてます。名字じゃなくて。名字じゃないんです。でこの65っていうのはこの精米の具合の 65% っていうので、田んぼの山田錦の田んぼの中で作られた精米で 65% 使ってるんです。なので名前じゃないんですよ。ここに書いてあるんですけど。じゃあ最後に。鮭棒の感じになります。はい、すみません、お待たせしました。お先にお野菜の方。じゃあ下仁田ネギと舞茸とお豆腐です。で手前の3つの薬味なんですけども、はい、今からのどぐろのしゃぶしゃぶ別のお皿でお持ちするので、そちらを巻いていただく用の薬味になります。ありがとうございます。問題になってるんだけど、どんぐりしん助けてくれたって役なんですよ。頭でありがとうございます。そうなんだ。こちらがのどぐろのレアしゃぶです。紅ひとみのしゃぶです。揚げたてご用意して。今日マグロが頭に新鮮な味噌詰まってます。よかったらすすってみてください。今度はじゃあポン酢お願いします。
漬物です。はい、お吸い物です。ありがとうございます。最後土鍋が焼き上がりました。今お持ちします。どれぐらいの量にします？あ、もう軽くで大丈夫。軽くで。はい。はい。はい。ありがとうございます。